こんにちは。こんにちは。ゆるてれですけど。はい、第2回。え、第2回なの？え、ゆるてれですよ、うん。あれ？あ、まあそうか。あの日に2本撮ったもんね。あ、そうですね。うん、はいはいはい、まあ、基本的に3回ぐらいの勢い。そうですね。うん、第3回。うん。なんか真冬の終わりにはすごいこう薄着な感じやけど、そうですね、シャツ1枚だけですね、うん、あ、何、内藤 T シャツとかも着ないんや。すごいな、さすがに、うん、さすがにちょっと普段はどうですかね。今日来たで、とりあえず。なんか君が急に静岡来るとか言うから。え、来てるんですか。来てる来てる。ちょっと待って。ほら、どんだけ好きなんですか。これ着てなかったらまた文句言うんですよ。じゃあもう閉じなくていいです。もう宣伝しといてください。恥ずかしい、寒いし。あ、ほら恥ずかしい。まあまあ君が恥ずかしいって言うぐらいから、これは普通ファンも恥ずかしいと思うけど。そういうこと言わない。違う。夏場は結構でも着てたで。あ、まあ。うん。まあそうですか。いや、やっぱ外でも着れるぐらいのがいいですよね。いや、あのね、夏場着てたりとかするとよく言われたのが、あれ、アトム可愛いねとか言われて、そうそう、アトム可愛いんだよねって、隣何ですかとか言われて、何かなみたいなね。うんうんうん、まあ可愛いですわ。まあこれなんですよね。これね、うん、でも どうなの、久しぶりにこう、まあ、会ったというか、でも会ったのは10月病院以来、このゆるてれ、前回のゆるてれ以来です。うん、そうだね。いろいろこうちょっと静岡今回ってる段階ですけどね。はい、うん、静岡で試合する機会はあっても、うん、静岡で泊まることってなかなかないんで、ないよね。本当会場しか行かないので、うん、珍しいですよ、静岡駅歩くのは、うん、はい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 、そうやね、あんまりこう、あとみんなでこう歩いたりとかすることがあったりとか、まあ、車で移動とかもあるから、はい、覚えることってないよね。ないです、うん、全くないです。で、ちなみにここどこか分かりますか。静岡市。静岡市、はい、のハワイアンフードの食べられるお店、はい、トニーズホノルルっていうんですよ。お、トニーズ、はいはい、今日ちょっと食べたかったガーリックシュリンプ、ね、見えんのかな、これね、はい、ガーシュリン、ガーシュリン、これ美味しいんですよ、うん、これ美味しいです、はい、これ食べに来ました。そうですよね。まあでもハワイアンフードとかってあんまり食べる機会もないとは思うけど、まあ、僕とかね、ハワイに住んでた時はよく食べてたけど、はい、ここができて、うん、静岡だとやっぱハワイアン食べたいなって思うと、やっぱここ来ることにしてるもんね、うん、スタジオからも近いし、まあ、さっきも言いましたけど、うん、匂いが、うん、ハワイっぽい、うん、まあ、ハワイ行ったことないんで分かんないですけど、うん、いや、異国な感じが、あー、なるほどね、雰囲気が、うん、またここは今は現在、うん、現在時刻は1時ですけども、うん、はいはい、昼の、うん、で夜だとまただいぶ雰囲気も違うんでしょうね。そうですね、入り口のところに松明が焚かれて、またそれの雰囲気があって、で外ね、旗もあるんですけど、ハワイの旗。おお、ハワイの、うん、ハワイってイギリスのキャプテン・クックが発見したので、イギリスの国旗がちょっとこうあるっていうことってな、うん、ということになってるんですね。そうですよ、発見されたんですよ。これまた歴史の話になっちゃいますよ、うん、またって前回何でしたっけ、この首が飛んでちゃったやつ、うん、ああ、はいはい、それは日本の歴史の、ね、ああ、そうそう、平将門の方はね。ああ、そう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 、キャプテン・クックとかはなんかほら、最近はなんかワンピースとかみんな見てたりとかして、やっぱ冒険的な、はい、なんかそういうのとかってあるやん。キャプテン・クックなんかも当時はやっぱりまだ全然発見されてない島とかがいっぱいあったわけやね。だからハワイを発見した時ってすごいこう感動とかいうか、うん、驚いたんじゃないかなと思うんですけどね。今なんかハワイ普通に飛行機でポンと行ってちょっと遊んで、ちょいお金使ってわーみたいな感じになるやん、うん、なるやん。でも違うやろ、その頃とやっぱ長い期間かけて生きるか死ぬか分からへんような後悔して行くのとまた違うやん。そうですけど、うん、
うん、そうですね、うん、だって、はい、君だってまあ君には30やんか、はいね、30年前のハワイとかってやっぱ もっともっとまた違うかと思うしね。でも、うん、クックが、うん、もうなんか友達みたいにクックがこの船で行ったわけじゃないですか。船で、うん、島に着いたわけですよ。島に着きました。おうでクック帰るわけですよね。クッククックね帰る殺されちゃったんですよ。どこでですか。ハワイで。うん、終了。そうなんです。あ、そうですか、うん、ハワイの最初はあのすごいこうなんだろう、やっぱ神様が来たぐらいな感じでわーとかもてはやされたんやけども、旅立つ時に後悔ね、また旅立った時に嵐が来て戻ってきたかなんかで、はい、でもハワイの人たちってそういう一回送り出したものが戻ってくるっていうのは不吉やっていうのがあって、それでそういう戻ってきた人に対してのもう無理みたいな感じでそこで殺されてしまった。何年前ですか。だいぶ前だいぶ前だいぶ前。あのハワイの歴史は皆さんあの勉強してみてください。クックでキャプテンクックで調べると出てくる。キャプテンニュージャパンじゃなくてニュージャパンじゃなくてね、あのキャプテンニュージャパンも調べていただければ、はい、と思いますけど、うん、そうですか、はい、うん、でまあね、ハワイも、まあ、いいとこで、まあ、ナイトが行ったことないとは思うけれども、ないです、うん、まあ、ちょっとこうハワイが味わえるところに連れてきました。まあ、今日はロコモコとあとタコス、うん、チキンタコス、うん、ちょっといただきましたけどもね。あとガーリックシュリンプ、はい、もうガーリックの匂いすごいするもん。あ、本当ですか。うん、なんかそう嬉しい。いや嬉しいですか。違う、嬉しいって聞いたよ。いやいやいや、やっぱやつは喜ぶかなと思って。あれか。まあでも久しぶりに来て、ちょっと内藤くんがなんだろう、顔白くなってるとか思ってね。うん。冬ですからね。うん。でもあれやん、前の時はまだ足も動かへんかったわけやん。はい。うん。で、まあもしかするとそんなにまあ自分試合も出てないし。例えばイベントとか、まあ、借り出されることもそんなにないかもねとか言ってたけど、結構そうですね、あるよね。1月の後半にも。あ、そうなんです。20日ぐらいやったっけ。はい、うん、4、5、6、20、うん、はい、4、5、6、20、うん、もあるし、なんか、はい、レベリーも勤めたりもする。あ、そうなんですよ。よく知ってますね。2月16、うん、なんかあの新日本と全然関係ないんですけど、うん、ちょっとそこのことちょっと知り合いで、うん、そんな話をいただいて、障害者の方もやるプロレスらしいんですけど、ちょっとよく詳しくは分かんないんですけど、うん、そこで新日本も協力するということで、うん、でも、選手のスケジュールがちょっとあんま合わなかったので、うん、ないといけと、いうことでないと。まあだから結構そういう部分ではなんかまあ復帰までは6月とかって言われてるけれどもね、いろんな意味でなんか外に出るっていうか、そういうメディアとかも含めて、はい、ね、出るチャンスとかってあるのかなとか思って、はい、反対になんか試合してない時の方がいろいろこう出れるのじゃない。うん、やっぱ選手が出れない分、うん、こっちに回ってくるので、うん、ないと暇なんで、うん、ね、うん、そうですね。セカンドキャリアとしてももう安泰やね。え、何、レフリー、レフリーもそうやし、なんか喋りでもいいかなとかって思ってね、いろいろ。そろそろ FM ハイも、うん、FM ハイかもうちょっとな、なんか上見ようよ。ちょっと JWEB でこうやってみたいとかな。おお、うん、そうですね、うん、いろいろ、まあね、本当にラジオの方もいろいろこう出てるから、そういう意味では喋りの方は結構返しが上手くなったよね。お、うん、お、そうですね、うん、なんかでも確かに返しが上手くなってるというか、あのたまに昔のやつとか聞いたりとかするけど、自分も恥ずかしいけど、はい、なんかすごい分からないなりにこう聞いてるっていう、分からない感がすごくあったりとか、うん、するんやけど、それもなんかお互い手探りみたいなのがすごい感じられて、はい、初々しいけどね。最近なんかもう、うん、
だれてるよね。まあゆるらずですからね、うん、こう何ですか、うん、こう完成形に近づいてきてるんじゃないですか、だんだん。はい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 、でももっとゆるくってことですかね。あでもね、完成は完成はゆるく。まあでもなんかこんなにプロレスラーがゆるいとは思わなかったじゃない。こうプロレスラーのイメージを崩すと、うん、あそれがいいことか分かんないですけどね、うん、あのご飯食べれない、うん、あんまお酒も飲みませんとか、うん、まあ確かにめっちゃ飲めるっていうイメージもあるし、めっちゃ食うっていうイメージもあるし、本当そうなんですよね、うん、ちょっとしたことでね、あのすぐ痩せたりとか、うん、っていうのがあるから、まあでも反対に何だろうね、ある意味内藤とかなんかは多分そういう意味でも短かったと思う。あそうですよ、うん、そうレストラーいやそうやって、うん、こう神様的な、うん、すごいって持ち上げるのも大事かもしれないですけど、でもこう身近なんですよって感じさせるのも大事かな、うん、でも感じさせてよう、させようとしてるわけじゃないやろ。別に考えてますよちゃんと。そのやっぱ神様担当と、うん、あ、棚橋さんが神様、この人はどうなんすかね、どうかな、中田さん。あでも今だとあれじゃないですか、中村慎介ってどうですかね。あーなるほど、くねくね、ちょっとなんか、はい、多分その辺いても話しかけづらいかもしれないですよ。あー岡田とかもそうですかね。確かにね、話しかけづらいっちゃそうかもね、うん、いやでもなんか街中で普通にいたら声かけてみようかな。まあ、でも背高いからな。あ、うん、ちょっとなんか150センチぐらいだったらすぐ声かけるけどね。150って、うん、そうですね、うん、だったら声かけるんだろうなと。そういう神様担当ではないのでないとは、うん、もうちょっとこう、ね、いやでもほらいろんな選手がいてて、バリエーションにも もちろんねあるからこそ楽しいのかなと思うから、内藤は内藤で、まあ、緩いキャラで、はい、うん、まあその緩い中にこう試合してるときはたまにお、つぶんちゃんも GAP です、ね、GAP GAP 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 これ大事ですからね、ギャップは、うん、ギャップね、ギャップ、いやいや服の方の、あ、ギャップ、昔よく着てたな、ギャップな。そうですね、うん、いやハワイ安かったから、はい、あそうですか、うん、T シャツ1枚ね、ね6ドル99とかセールの時とか、うん、まあ今まあ、まあ、1000円以内、7ドルやったとして今80円やから750、560円とか。おお、うん、昔からあるんですね。ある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 、うん、全然ギャップ、バナナリパブリック、まあもちろんリーバイスとか、あとオールドネイビーとか、その辺なんかはなんか向こうの現地の人なんかも普通に着れるような感じの、はい、最近ね、なんかあんまり僕もそういうの着てないからですけどね、昔の写真とか見たら、はい、うわ着てる着てるとか思いながら、昔の、あそうですね、昔といえば、うん、先ほど、はい、あのお茶カフェに、お茶カフェ行ったね、行きましたけども、うん、ね、唐沢俊明さんに似てると、うん、そうですね、本物かと思いましたって言われてました。言われてましたね。なんだろう、せっかく内藤連れてきてるから内藤の方にもっと反応してとかって思ったけどね。そう、はい、もう悔やみさん全部持ってかれちゃいましたよ。持っていったね、うん、ありがとうございます。はい、そう、唐沢俊明です。似てるんですかね、どうかな。でも一回も、うん、そう思ったことはないですよ。うん、そうだね。まあ僕も自分で似てるとは思ったことは別にないけど、うん、今まで言われた回数で言うと100じゃ聞かない。おっていうのはあるね。じゃあ一番、あ店長、店長、あ店長、あすいません遅くなりました。あ、そういうの、いや今ゆる手でやってるんですけど、店長も出ていって。あ、店長、どういうこと。
今ね、動画でこれまたね、ゆるテレって言って、はい、2人でたまにこういろんなところ行って動画配信してるんですけど、2人並んで座ってるから、そう、だから気持ち悪いでしょ、カップルかと思ったら、ちょっと気持ち悪いでしょ、そうですね、どうも、そうそう、これで僕はちょっと消えて、消えなくていいです、ちょっとトニーゾーナルの店長でーす、どうも、はじめまして、はい、ハワイアン、初めてなんですよ、ナイト君は。いかがでした、今日召し上がっていただいて。ロコモコを召し上がってもらったの。ロコモコ、タコス、ガーリック。ロコモコもでも半分ぐらい食べました。あ、そうですか。はい、ありがとうございます。美味しかったです。やっぱりね、プロレスなんでよく食べるんですよ。本当。食べたかなと思って心配でしたけど。今日はガーリックシュリンプを食べに来ました。あ、ありがとうございます。前にこの写真を撮って送ったら、めっちゃ食いたいとかって言ったから、じゃあ静岡に来る機会があったら、じゃあ連れていくよ。ああ、そうですね。はい、いや、嬉しいです。で、ちょっと昨日、Facebook で店長に、あ、昨日じゃこの間、はい、木曜日、お昼いるとかって、ちょっと教えるよりは、なんかリリックソテー、ちょっと来た方がいいかなって。びっくりしました。誰と来るのかななんて思ってたら。ねえ、見てすぐ分かりました？あ、分かりました。だってこの体格だもん、分かりますよ。近いですもん。ああ、喜んでちょっとね、言われるとすごい喜ぶんですよ。なんか膝を怪我されてたんですよ。そうなんです。そうです、ね、はい、手術しまして、今リハビリ中です。あ、そうです、ね、なので試合はやってないんですけど、今口の方はちょっとリハビリをもう超えて、だいぶこう喋れるようになって今ほら足は動かないんで試合できないから、なんかいろいろメディアの方で自分の PR だけじゃなくて、こう新日ももっと PR していこうみたいな感じでね、いろいろこう呼ばれて出たりとか、ああそうです、ありがとうございます、してるんですけど、どうですか、おすすめっていうのはどういう。そうですね、まあ今日召し上がっていただいたガーリックシュリンプと、あとロコモコはもちろん定番なんですけど、あと夜のメニューですとバーベキューコンボ、あ、変わるんですね、夜は、はい、夜は夜でまた夜のメニューがありまして、あとはそうですね、ハワイ料理ですけど、あ、スパムを使ったランチメニューですと、スパムライスも人気ですね。あ、照り焼きにしたスパムが非常に、まあでも本当ハワイとか普通にスパム結びとか売ってますもんね、セブンとか、ね、セブンでありますね、普通にこう温める、なんだろう、あのケースの中にスパム結びとかがラップに包んで売ってるの、それをみんな、まあ、普通にこう買って食べるみたいな感じなんで、それも現地の人たちに、はい、あのマスター、はい、店長、はいはい、店長マスター、はい、うん、もう何でもいいです、マスターマスターは、はい、あのハワイに行ってたんですか、はい、あ、何度か、はい、遊びに行ってました。滞在してたんではなく、まあ、ないですね、もういろいろちょっとフラフラしたんですけど、その帰りにハワイに行って外国であります。サーファーですから、あ、ちょっとじゃあ、はい、遊び歩いてた感じですね。まあでもいろいろこう歩くことができるから、やっぱりいろんな食べ物もそうだし、いろんなものを見れるから知識も広がるんだと思うよ。まあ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 、そうですね、そうです、まあ、いろんな世界各国で、まあそんなたくさんの国じゃないですけどね、暴れん坊だったわけですね。ないです。いえいえ。同じ時期にハワイで。いや、違うんですね。多分、うん、まあね、宮内さんはもう長いこと、バイトにいらっしゃる、うん。その時期には行ってないか。行ってないと思いますね。一番最初に行ったのはいつだろう。小学校でした。5、6年、特に行ったな、うん。親戚のおばさんの、うん、社員旅行とか行ってもらって、もうでもその頃から社員旅行みたいなのでハワイもあったんですもんね。あ、そうですよね、うん、当時なんかすごかったんじゃないですか、はい、ハワイって。あ、もう今ほど手軽な感じじゃないですね、と思います。ドルも高かったですしね、最近修学旅行でも行ってますからね、ハワイね。そうですね、何でも、何でしょうね、こう何度でも行きたくなるとこですね、うん、おー、そうですね、ハワイ。まあ一人でも慣れれば全然大丈夫なところなので、あ、まあ、ちなみにトニーズお休みは元旦だけです。お、元旦だけだけです。元旦って1日ですよね。そうそう、はい、じゃあ大晦日もやってます。何時までやってるんですか。あ、もうアバウトなんですけど、カウントダウンやって、お、やるんですね。飲みながら、楽しみながら、へ、めんどくさくなったら死んじゃう。いや、
ハッピーニューイヤーみたいな、メレカリキマカが終わって、アウレマカ引き方みたいな、はい、そこまで。そうです。で、メレカリキマカはメリークリスマス。おお。なんとか引き方は。はハッピーニューイヤー。おお。可愛い。あ、今度そう。クリスマスパーティーやるんですよ、24日。はい、24日、はい、イブに、はいはい、まあ、50名ぐらいで、僕ら仲間と、うん、あとその、そのまた仲間とか、はい、まあ、恋人同士とかね、うん、クリスマスイブを過ごしになるのももちろんいいでしょうけど、うん、やっぱこう仲間たちと楽しくやれたらいいなと思って、うん、そうですね、はい、なんかあのクリスマスのイベントとかいうと、はい、まあね、海外なんか特に家族でみんなでね、まあ、離れてた家族たちが帰ってきて一緒にやってっていうような、うんうん、なんかそういうみんなでこうね、ワイワイできるっていう環境があればいいですよね。はい、店長ありがとうございます。ありがとうございました。お邪魔しました。ありがとうございました。あ、ということで、はい、はい、まあまあ、あの、マスター、マスター、ん？マスターおいくつですかね。おいくつですかね。さ、年齢僕聞いたことはないかな。あ、そうですか。はい、あのかっこいいマスターで、うん、はい、そういうことなんでね、あのどうにかこの夜またあの皆さんお時間あるときは遊びに来てください。ガーリックシュリンプです、うん、ガーリックシュリンプ、まあ、あの元日のみお休みで、あとはまあやってるということなんで、矢吹さんもいるかもしれない。そうですね、僕よく来てるので、 あの静岡の唐沢俊明、うん、そうですね、はい、に会えるかもしれない、はい、ということで、新日のあなたは誰見てるって言われる、うん、あの、うん、すごくいい時は、うん、はい、調子いい時は、あの阿部寛さん、あ、はいはい、阿部寛さんでしたっけ、すごい高い、うんうん、テルマエルマエ、うん、はい、うん、でたまに、ああ、なるほど、いい時、調子いい時ですよ、うんうん、調子悪い時は、調子悪い時は、誰だろうな、誰だろうな、誰だろうな、誰ですかね。この俳優で最近よく出てる、え、うん、あのこのテニスの人、松岡修造、違いますよ。ああ、はいはい、似てるね、西小池、あ、はいはい、うん、あとほら、もう似てる、あの人ほら前の僕言ったけど今名前出てこへん、あの子役からずっと出てて今に至る、うん、あ、そうそう、坂上忍、あらら、うん、あれ坂上忍やったっけ、はい、坂上二郎、二郎飛びます、はいはい、おー、そうですか、うん、調子いい時はそうですね、うん、でも僕の友達がなんかまああの言うのは、内藤とこう立った写真とかを見た時に似てるって言われる、ってことは唐沢俊明に似てるねって言われる日も近いっていうことですかね、私が。ああ、そうかもしれないですね、系統が近い、濃いってことっしょ。あ、要するにそういうことですか。でもだって阿部寛だって濃いや、うん、うん、だからほら薄い人言われてないよ、うん、確かに、うん、まあ、というのもあるけど、はい、うん、まあでも、うん、誰に似てるねとかじゃなくて、うん、その誰に似てるねのその誰に内藤がいつか出れるようになりたいですね、こういうなんと何気ない会話の中で、うん、いやー、俺最近新日本プロレスの内藤に似てるって言われるんだよねっていう風に、うん、ね、出るようにしたいですよね。あー、なるほどね、うん、まあ嫌と嫌だと思いますけど、メタそこで点数上げようとして上げようとしてないですよ、点数上げるやんな。唐沢俊明さんが、いや俺最近なんか新日本プロレスの内藤っていうのに似てるって言われるんだよねってこう、あ、言ってもらえるぐらいに、はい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 、やりたい、なるほど、ね、いいこと言いましたよ、あ、また言っちゃった、これとか藤原の藤本とかね、俺最近内藤哲也に似てるって言われるんだよとかって出ます、全然、あ、でもそうやってね、うん、有名な方が、まあ、ね、そうやって言ってくれるぐらい、うん、内藤も有名になりたい、うん、そうね、そのためにはやっぱりプロレスで、まあ、そうだ、顔を当然出さないといけないし、なんかでもあれなんね、あの棚橋さんとかも
すごいけど、いわゆるメディアの露出っていうとライガーさんの方が露出はあるよね。あー、そうですか。うん、なんかバラエティとか見ててもライガーさんとかよく見るなっていうイメージあるけど、そう考えると内藤とか使い道少ないなとかって思うので、ね、ほら棚橋さんほどのなんだろうインパクト、うん、ちょっと、うん、そういうのないや。どうしますか、どうしようかな、うん、だからとりあえずめちゃ優勝したりとかしてもうなんだろう、あとはなんかないかな、売り出す方法ちょっと、ね、岡田とセットでみたいな、もう岡田の時は必ずちょっと言っとくみたいな。要するに今あれですね、ゲドー選手がやってることを内藤がやればいいんですか。バーター系レベルが違うんだよって言えばいいですか。あ、いいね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 、サポート的な、うん、レベルが違うんだよって言ったら岡田和彦からお前のことなって言われたりとかしてね。あーみたいな、そこでもうまく返せればいいけど、そこであーとか言ってしまうともうなんか分かんないね。ダメですよ。いやでもやっぱいいですよね、アンクラップ性あったらそれだけでもまあ売りになるっていうか、まあそうだね、うん、まあでもなんかなんだろう、あの自分とかからすると内藤ぐらいの方があの普通に見上げなくても普通にこう喋れたりとかするから、うん、普通の人として接するから、レベルが一緒の方がいいってことですね。レベルがあれ、もう今これプロレスファンの方も大爆笑ですよ今。プロレスファンの人はね、あ、ファンの人、多分これ知らない人とかは誰何何になってるかね、レーって何、うん、いやいや、まあまあ、そういうわけでね、今日はトニックホノルルからゆるてパート一応まあ、はい、3っていうこと、あ、そうですね、一応ね、はい、しました。あの近々公開、あ、そうです、うん、これ公開した暁には、うん、このトニーズホノルルに金の雨が感じですかね。金の雨が、そうだね。本当に金の雨お願いください、お願いします。誰かということで、パート3お届けしました。食べに来てください。